皆様こんにちは、ワンパスアートのいろはです。今日はパステルアートで春待ち梅を描いていきたいと思います。使用するのは100円ショップで売られています。こちらの18色入りのパステルです。この中から数色使って描いていきます。まずは型を作っていきます。型紙用の画用紙に花びらとつぼみ、それから額の部分と光丸の下書きをしています。これらをカッターで切り抜いて型を作っていきます。カッターで切り抜くことができました。こちらは使いやすいようにそれぞれハサミでカットしておきます。それでは背景から描いていきたいと思います。あらかじめ必要な色を白いパレット用の紙の上に茶こしで削って準備しています。白色や水色、黄緑色、桃色、ピンク色などを削っています。コットンを四つ折りにして水色を塗っていきます。続いて黄緑色を塗っていきます。続いてピンク色を塗っていきます。続いて梅の花を描いていきます。花びらの型を好きなところに合わせて内側の色を消しゴムで消していきます。で、内側にピンク色を塗っていきます。型をずらしたり別の型を合わせたりして花びらの枚数を増やしていきます。ピンク色と桃色を塗っていきます。こちらはお好みの色でいいと思います。中心部分に消しゴムをかけていきます。同じように花の数を増やしていきます。型が動いて描きづらい場合はマスキングテープなどで仮止めして消していくといいと思います。つぼみを描くときはつぼみの型の内側に色を入れてから額の型を合わせてさらにピンク色や黄緑色を塗っていきます。つぼみの数を増やしました。でこちらの花びらに少し色を足していきたいと思います。白ペンと色鉛筆で細かい部分を描いていきます。輪郭を整えています。輪郭を整えることができましたら光を入れていきます。好きなところに丸と光の型を合わせて内側の色を消しゴムで消していきます。
で、好きなところに光を増やしていきます。さらに小さな光を白ペンで加えていきたいと思います。それでは周囲のテープを剥がしていきます。これで春待ち梅の完成です。皆様もぜひチャレンジしてみてください。